ボルボ、デザイン your life。渡辺タスクと山田れながお届けしている J-WAVE ラジオドーナツ。この時間はボルボ、デザイン your life。家族、こだわり、ライフスタイルなどを大切にするスウィディッシュシンキングのスピリットをゲストとともに探っていきます。今日は俳優、脚本家、演出家の宅間孝之さんを迎えしています。はい、ちょっと調べさせていただいたところ、はい、クッキング、食べ歩き、はい、お好きということで、さすがね、お父さんもステーキ屋さんだったということもありますお料理結構なさるんですか？はい、します。ものすごくします。はい、父がそうやって、働いてて、母もそのお手伝いで行ってたんで、うん、割と妹もそうなんですけど、家で結構こう、ちっちゃい頃から、ね、はい、うん、揚げ物以外はやっていいよっていう、うん、はい、あれだったんで、割とこういろいろチャレンジしてやってるところで、あんまりそういうことをするのは苦じゃないというか、うんうん、で今も一人で暮らしてるんですけど、一人暮らしてるんですけど、結構チャカチャカやります。ああ、そうですか。はい、なんか良さそう。ハマってる料理とかってあります？最近ハマってる、もうオーブンが、はい、備え付けのでっかいオーブンがあるんですね。ちょっと、はい、マンションがそういうなんていうんですかね、外人住宅じゃないですか、はいはい、これをやっぱり活用したくて、鶏の大きいの買ってきて、ローストチキンやったりとか、あとそのピザ作ったりとか、はい、それはちょっと楽しいですね。わあ、いいな。チキンが丸ごと入るって結構大きなね、そうなオーブンですね、はい、そうか、そうか、ドラマで見るやつでしょ、よくね、そうですね、現実の世界ではあまりないってことですね。そんなことないでしょ。ありますでしょ。アメリカのドラマ出てくるでしょ。そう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 。いやいやいや、ご家庭にもあると思うんですけど。そうです。いや、まあそうですね、最近はちょっと普及しましたけど、日本にもね。そうかそうか。で、結構じゃあお友達呼ぶことが多いんですね。そうなんですよ。で、うん、やっぱ自分で作って食べてて美味しいと、うん、やっぱ人に食べさせてうまいって言わせたいじゃないですか。まあまあそうですね、うん、まあ作って、はい、呼んで作って食べさせて、はい、うまくないって言えないだろうから、うん、そそう、何食ったって美味しいって言ってくれると思うんですけど、うん、いやいやいや、まあでもね、そこはでも美味しいんですよ絶対に、うんうん、いや、すごいな。なんか最近こう、なんだろう、自分で美味しいと思うのは何ですか？はい、料理とかって別にしてですか、うんうん、おにぎりが好きで、あら、あら、またシンプルな原点のおにぎりが好きなの、昔から好きって意味じゃなくて、いや、最近ちょっとおにぎりにハマっちゃって、最近おにぎりに目覚めた、自分で握るんですけど、あ、はいはいはい、はい、米がここ何年かちょっと自分の中で随分、お、はい、米に、ちょ、お米にこだわりみたいな、こだわりというか、割とこう糖質制限のブームで、うん、はい、ご飯食べないみたいなのって結構あるじゃないですか。まあありますね。それが数年前から今稽古場で炊飯器持って炊いてるんですよ。はい。ほんでみんなでご飯食べたりしてるんですけど、うんうん、そこからなんかその炊きたてのご飯がもう美味しくて、美味しい、わかるよね。糖質制限とかいいやと思って。うん、で米でもやっぱ日本人で米が合うんですかね。うん、逆に今グルテンフリーみたいな、そうですね、うん、はい、感じなんで。米はなんか食っても大丈夫みたいなこう風潮が出てきたんで、うん、まあその長年ね、もう何百年とね、はい、まあ、食べ続けてるわけですからね、はい、そのちょっと米 DNA が爆発して、はい、最近米とご飯のお供とか、はい、そういうのにハマったんですけど、うん、一番シンプルなところに行き着いちゃって、うん、おにぎりって美味しいなと思って、要は塩おにぎり、まあ、なんかあれば、はい、まあ、具はねその時々 で、やっぱご飯楽しんでる感じですかね。とにかくご飯だ、はい、いやいや、わかりますよ。でも本当に、うん、なんか今日何食べたいかな、今日何食べたいっていう自分に対してご飯って答え出る時ありますもんね、うん、あります、あります。白いご飯でみたいなね、まあ、特に海外でなんかね出張とか行ってきたら特に思いますけども、じゃあ稽古場にもおにぎりを握って持ってったりしますか？はい、稽古場ではもう本当にその場で炊いて、あ、そうか、その場で卵かけご飯ですね。あ、いいですね、はい、うんうん、やっぱね、でも体使うお仕事の方はね、やっぱり炭水化物はね、ある程度取らないと、そうなんですよね、そう回らないですよ、はい、やっぱりね。で結構やるんですよ、こう筋トレだとか、アップで、はい、結構やるんで、その分食べた白いご飯食べた方が燃焼するっていうんで、うん、だからご飯食ってからそんなに逆に太らないんですよ。あ、 そうなんですね、そこのね仕組みがうまくできるんだね、うん、多分ね。本当ですね、やっぱ動かさなきゃダメだ体、はい、いや本当どうも今日はありがとうございました。ありがとうございました、はい、
ボルボデザインヨーライフ、今日は俳優脚本家演出家宅間孝之さんをお迎えしました。ボルボデザインヨーライフ。 This program was brought to you by ボルボカージャパン。